ザッスザッスザッスチャンネル登録ザッスザッスいいねザッスちょこれマジ流行らせてるんで流行らせたいんでお願いします。みんな使ってくださいザッスザッスザッスっていいね。何でも使って おはようございますいただきます、お疲れ様です、何でも使います、もう素敵な言葉ザッス。今日は寺西工務店です。あ、はい、これペンキの作業着着てますけど、はい、なんと今日は、はい、トイの加工編、今回のオーナー様のご依頼が、ええ、なんとここでトイが終わってるのは嫌だと、ここにあるんじゃなくて、ええ、これをこっちに持ってきて、はい、こっちに持ってきて、はい、でこっちに通してこっちに排水をするって感じですね。そうですね、結構難易度高くないですか。そうっすね、まあ星2つぐらいですね。はい、で準備するもの、トイスケール、パイプ層、接着剤、エルボー、そしてエルボー別でエルボー、いやエルボーだいぶ出てきます、ね、そうですね、5エルボーですね。イメージしてみましょうか。はい、植物をちょっとギューっていって、ここが一番低くならないといけない場所なんで、そうですね、そこだけ要注意です。はい、で、ここにトイが来てほしいらしいです。あー、はいはい、なんかこういう感じですね。はい、ここにエルボーがつくと思ったらいいですね。はい、イメージとしてはこうなるんで、でここにつきます、はい、つながります、つきます、はい、はい、でつながります、で、はい、こうつきます、はい、でいきますか。いきなりできちゃうんですね。そうですね、で壁が近い時は気をつけて。ザッスザッスザッス、次の位置が、ここに来たいんで、水がここから来てこう行くので矢印はこうですね、いやこうですね、え、あれ逆ですね、こうですよね、そうですね、まあそういうことですね。はい、でこれはここまで入ります。だいたいこの角度の、なんていうんですか、この突撃したところ、はい、この角まで入る、そこの入りだけは見といて、うん、こんなものかなで切ります。全然力いらないんで、すんなり切れた。そうそう、すんなりで、つけてみて、で、ここにこっち向きですね。はい、エルボーが入ると、どうやエルボーって言うんですか。これエルボーです。エルボー、エルボーでエルボーですね。エルボー、はい、次ここの距離ですね。ちょっと待ってくださいね、おい、ちょっと YouTube 見ます。はい、YouTube 見ます。あの駒翔さんって人が、あ、はいはいはい、あのいるんですよ、前乗り換え道場で一緒にやってた、そうですね、動画一回撮らせてもらったんですけど、はい、駒翔さんもこういうエージェンっていうか、そういう商工事とかも結構リフォーム会社なんで、詳しくて、駒翔さんの動画にトイの切り方が載ってたんですよ。それをやるとめちゃくちゃまっすぐ切れるっていう。お、いいんじゃないですか。良さそうですね。あ、まっすぐですね。ああ、いいっすね。で、こう入って、こうちょいとして、形になってきましたね。そうですね。で、絶対的な条件が、はい、これ上がっちゃってるじゃないですか。そうですね。ということは水ここに溜まっちゃうんで、はい、そこだけは絶対水が流れない、ね。流れないので、うん、こう下がっていかないといけないんで。はい、もうこの時点でダメですね。今のはちょっと低かったじゃないですか。ええ、でこれをちょっと上がってる状態にしたいので、はい、水平器っていうのが必要です。はい、なんで、ええ、まあ、まあ僕クラスになっちゃうと、はい、アプっちゃう。アプっちゃうんですか。アプっちゃう。アプリで。そうですね、こうやってやって、はい、水準が見れるわけですね。そうですね、はい、これ傾きが見えるんで、はい、これよく使うんですか、この。いや、初めて使いました。すいません、嘘つきました。
そうですね、空気がこうやって動くんで、はいはい、こっちが高いとこの気泡が、あ、気泡までも、あ、すごいですね、こっちが高いとこに上がってくるんで、まあでもこれ多分本当の水平器の方が正確です。まあそうですね、そういうことです、はい、はい、でここにジョイントします。この位置です。いいよ、じゃあ切りますね。はい。こんな感じですね。で完成でこうなってって感じですね。こうなると。はい。できました。完成です。完成ですよ。まあかかった時間がちょうど10分。10分でこれを、そうですね、完成させましたね。まあ本当に言うと30分ぐらいかかったんですね。30分で大体これぐらい。はい。でも結構簡単じゃないですか、見てても。そうですね。部品さえ組み込んでいけば、あと水の流れる向きだけ、はい、意識してもらえばこんな感じでできますんで、はい、はい、あとはまたあの雨降った時とか水流してみて検査して終わりますんで、はい、ザッス、ザッス僕もちょっと寺西工務店でちょっといろんなことやってきますんで、僕あの漆喰もやるんで、僕。あ、そうですか。そうです。漆喰の現場が、はい、結構技術いりますよね。そうなんですよ、ね、こんな感じですよ。じゃあこの辺で、はい、チャンネル登録ザッ ザッス、いいねザッス、コメントザッス、また見てねー。やばい時間が